ジャック・バルバロッサ・バンコラ、バイラクタル TB2、 ウルトラマン・メロス・ゾフィ、オトムズノブの AT ゴーグル、2023年ワンフェス、個人ディーラーさんを中心に回ってきました。ポルポタリア、モニカ、装甲騎兵ボトムズ、クメン編のメインヒーローヒロインですね。ルシャッコ勧誘イプシロンと、実気の濃いキャラクターに隠れがちですが、革命のヒーローとヒロインという意味ではこの2人です。ダイビングビートルのおまけフィギュア、本来はポタリアだと思うんですが、勧誘人気が強すぎるんですね。この2人のモデル化は嬉しいですね。そしてモニカの台座の足元に一瞬映ったのがバイラクタル TB2、 トルコのメーカーのキット24分の1だそうです。ウクライナ空軍仕様、マークも仕上がってます。そしてボトムズ、ソリッドシューターズバーク、完売です。まだ10時台だったと思います。一瞬ですね。そしてゼルベリオス、かっこいいですね。お次はこちらロボダッチ、今井のプラも昔作りました。こちらはレジンキット、サイズも大きく精密精巧で素晴らしい出来ですね。あと今回の動画、ただただ私の趣味で回してます。ロボダッチ知らない世代はごめんなさい、東方50代のおじさんです。そしてジャック・バルバロッサ・バンコラン、美しいですね。パタリロ殿下に玉ねぎ、ありがとうございます。いや、すごい。知ってる人は喜んでください。この足のラインとかすごいセクシーですね。ありがとうございます。うわ、超かっこいいね。この表情とかさ、止まらないです。僕のオタク見て変わるきっかけがパタリロあたりや、思い入れがすごいんですよ、個人的に。面白い。漫画だとこんな肉眼的なキャラに描かれてないんですよね。結構連載が長いから形もね、時期によって違うんで、いやですけど、これは好きな人大好きですよね。うわー、普段あんまりその模型クラスターとかに興味ないようなそのね、お姉様方が結構ツイッターとかで食いついてくれてはるので、やっぱ知名度がすごいんやなぁ。最初の体験がこの方とかっていう人もいらっしゃるんですか。そうね、今の時代にね、どこまで行けるかがちょっと不安ではあったんですが、おかげさまで、はい、早くも時間で、そっか、考え、そうですよ。そうだ、そうだ。すごい。あ、はいはい。やはり女性人気すごいですね。こちらは異世界おじさん、セガをこよなく愛するおじさん、内山守版コミックザ・ウルトラマンのゾフィーとメロス。ステンドガラスはタイバニですね。流行のドールアイテム、はい、ベースに関して言うと完全にしてるんですけど、ドールってボディの形で頭がでかくて足が長い、抱えてた時に完全にしてるものすごく巨大になるんですよ。ですから5センチ、短くしてあげますから、そうですよね、頭の大きなドールに合わせたサイズ感、持たせた時にちょうど良くなるような絶妙なデフォルメがなされていました。奥のチェーンソーは何やら使用感がありますね。初代のプリキュア、
キュアブラック、キュアホワイト。私フィギュアはちょっと専門外なんですが、これは友人の反応を見て撮った方が良さそうでした。見事な出来栄え、当然完売。コレクターゆい。 NHK 教育テレビで1999年から2000年にかけて放映された全52話のテレビアニメ。気になるものを見つけました。ボトムズの AT ゴーグルです。はい、ゴムベルトを通すとちゃんと被れるそうです。1分の1サイズ。すいません、一つお願いします。思わず買ってしまいました。マジですか。近く制作動画やります。センチメンタルグラフィック1000グラだと思い出した。うわ懐かしい。まあ、これは青森の子20年経ったら、はい、そういう風なところの便乗で、はい、今回出したんです。25周年ですか。私学生でした。ついでに言うとこれ実は25年前に自分が作ったボス、はい、おーこれ自体が25年もの。ちょっと撮影してっていいですか。 OK よ。ありがとうございます。青森の子じゃなかったか。懐かしの彼女たち、思い出がフラッシュバックします。若かった日を思い出しました。うわ、これが入賞したのも日本一になったのも25年前なんですよ。同じ年でした。これが25年前に日本一になったの。全部 CG だけどもイラスト、はい、テーマソングやった。すごいわ、ほんまに。今でも全然いけんじゃん。またボトムズです。すみません、私大好きなんです。全部売り切れでした。パープルベア、ストロングバッカス、宇宙仕様のファッティ。ミエグラン様、親父ヘッズシリーズ大好きでした。昨今の小道具ブーム、売れ筋が変わってきてますね。最近こっち系なんですよ。また読みにくいですね。これお茶の水 の、 あの明治大学 の、 あの地下にあるそういうあれですね、はい、ただあのモデルガンとかは確か YouTube ダメなんですよ。あなんで、ただこっちはいいのかどうかちょっと分かんない。これが分かんないです。すずさんと猫娘。ありがとうございます。ありがとうございます。鬼太郎大百科解剖図。源泉館主人に赤い花。柘植義晴が続きます。明治式。後編に続きます。